衛省は、2024年度から、新しいイージスシステム搭載艦の建造に着手し、その動力源に、イギリスのロールス・ロイス社製 MT30 ガスタービンエンジンを採用するという情報が入ってきました。今回は、防衛省のイージスシステム搭載艦に、ロールス・ロイス社 MT30 ガスタービンエンジン決定について見ていきます。2024年度から、防衛省が建造をスタートする予定の新しいイージスシステム搭載艦に搭載されるガスタービンエンジンを、イギリスのロールス・ロイス社製の MT30 に決定したと、2024年5月30日、ロールス・ロイス社が公表しました。MT30 とは、ロールス・ロイスの船舶用ガスタービンエンジンマリントレントのことです。航空機用ターボファンエンジンのトレント800をベースにして開発され、出力は 40MW を発揮するものもあり、日本の海自護衛艦もが、身型 FFM にはすでに採用されています。イージスシステム搭載艦には、MT30 が2機搭載される予定で、燃費を抑えるため、電動モーターも搭載するハイブリッド方式を採用することになっています。出力に余裕があるので、低速、巡航時は、MT30 が発電した電力を利用したモーターでの電気推進で航行し、高速必要時には、別のガスタービンエンジンによる機械駆動を併用し、強力な推力を得るガスタービンエレクトリックガスタービン複合推進方式、コグラグなど他の機関方式を採用する可能性もあると言われています。この新イージスシステム搭載艦には、これまでのイージス護衛艦に搭載されているフェイズドアレイレーダースパイ1と同じ、ロッキード・マーティン製の LRDR、長距離識別レーダーである、スパイ 7V1 が搭載されるようですが、そこに至るまでには、紆余曲折がありました。スパイ 7V1 は、地上配備型の国土防空、ミサイル防衛用の対空捜索レーダーとして、弾道弾迎撃ミサイル GBI、グランド、ベースト、インターセプトとともに、イージス艦に搭載されているイージスシステムを陸上に配置するイージスアショアに使用されるレーダーです。近年、北朝鮮は弾道ミサイルなど長射程ミサイル発射実験を盛んに繰り返すようになったが、その進歩は著しく日本列島への脅威が高まったとして高高度を飛翔する弾道ミサイルを撃墜するためのシステムの増強を急ぐべきだという声が多くなったようです。弾道ミサイルへの対処については、アメリカ海軍が東西冷戦時代の1960年代から始めていて、イージス武器システム AWS が開発され、イージス弾道ミサイル防衛システムイージス BMD システムが誕生しました。BMD は海上配備システムと地上配備システムの整備に注力され、海上配備システムのプラットフォームとしてイージス艦が登場、地上配備システムとしてイージスアショアが考案されたというわけです。陸上に設置すれば、イージス護衛艦ほどの人員は必要ないので、慢性的な人員不足に悩む自衛隊では、最良の BMD とされ、2018年7月30日、政府は、スパイ 7V1 を2機購入し、秋田市の陸上自衛隊新谷演習場と山口県萩市の陸上自衛隊睦美演習場の2カ所に、イージスアショアを配備する計画を発表。2025年から陸上自衛隊が運用すると明らかにしました。しかし、この計画はすんなりとは進みませんでした。まず、弾道ミサイル迎撃の際、地上から発射される多弾式の地対空ミサイル SM-3 の1段目の補助推進装置、ブースターが、演習場周辺の民家などに落下する可能性があると示唆されたのです。ブースターを演習場内へ確実に落下させるためには、高額な費用を要するシステムのソフトウェアの修正というだけでは不十分であると判明しました。その上、設置予定の秋田、山口両県の住民に対する防衛省側からの説明不足や、ずさんな調査など不手際が数多く発覚し、トラブルが相次ぎいたことで、地元自治体の理解が得られないと判断。2020年6月15日、当時の河野防衛省は、イージスアショアの導入計画の中止を発表したのでした。2020年12月18日、閣議決定で、
新たなミサイル防衛システムの整備等及びスタンドオフ防衛能力の強化についてと題した文書で、中止したイージスアショアの代替案について、イージスシステム搭載艦を新しく2隻建造、海上自衛隊が運用することを決定したと公表したのでした。防衛省はイージスアショア用に購入計画していた2機のスパイセブンを新たなイージスシステム艦に搭載する方針でしたが、このレーダーは陸上設置用として開発されたため、アメリカ軍の水上艦艇での使用実績はなく、海自のイージス護衛艦でも AN-SPY-1 の使用実績しかなかったので、運用を不安視する声が多くなり、アメリカのレイセオンが艦艇用レーダーとして開発を進めているスパイ6を推す声も上がるようになっていました。しかし、アメリカミサイル防衛局とアメリカ海軍のイージス艦技術部門代表テイレップが、海自のイージス艦に搭載されている AWS ベースライン J7B 上でスパイセブンを運用するソフトウェアを開発、2021年1月27日に海上に配備されたスパイセブンを搭載した AWS ベースライン J7B の試験では、BMD での目標の捜索、追跡、識別を実施する能力を有すると確認されたことから、イージスシステム搭載艦にスパイセブンを搭載すると決定されたのです。スパイセブンは、2024年4月、宇宙空間にある物体を探知と追尾する試験も成功しているので、宇宙空間を飛翔する弾道ミサイルの迎撃に適していると証明されたと言えましょう。この高性能なフェーズドアレイレーダーを搭載するイージスシステム搭載艦は、当初は弾道ミサイル迎撃を専門とする防空護衛艦的な存在になると見られていました。当初の計画では、海自最大の護衛艦として誕生するはずでしたが、それに対して、速度において、既存のイージス艦や護衛艦艇との艦隊連携や共同運用がしにくいという批判が上がったため、小型化して機動力を高めるように方針転換されたのでした。結局イージスシステム搭載艦は、基準排水量12000トン、全長190メートル、最大幅25メートルのサイズで、マヤ型イージス護衛艦を上回り、軽空母化改修が進められている海自最大の出雲型護衛艦に次ぐ大型艦となる見込みです。兵装としては、5インチ単装砲1機、高性能 20mm 機関砲2機、人認識地対艦誘導弾能力向上型4連装発射筒2機、3連装単魚雷発射艦2機の他に、マーク41垂直発射システム VLS は2機128セル搭載しています。また、弾道弾迎撃ミサイル、ABMSM3、艦対空ミサイル、SAMSM2、対戦ミサイル07式垂直発射魚雷投射ロケット、巡航ミサイルトマホークなども搭載されます。国土防空だけでなく護衛艦隊を構成する艦としても運用できるように、既存イージス艦と同等の各種作戦能力と機動力が付与されることとなりました。その他に、現在の多様なミサイルに、常に対応可能とするため、稼働率の向上が図られ、荒天時の荒れた海でも影響を受けにくい対応性を持っています。さらに、この艦では、長期間の洋上任務が前提なので、乗員の居住性向上を図り、具体的には、ダンベッドの上下にパーテーションを設けて、疑似的に個室化するイメージ画像が公表されているようです。また、中国やロシアが実戦配備している、極、超音速兵器への対応として、アメリカミサイル防衛庁 MDA が、開発中の対極超音速滑空対新型迎撃ミサイルなど、将来の装備品も運用可能な拡張性も考慮されているそうです。こういった将来の装備品には、レールガンや高出力レーザーガンなども含まれているので、出力の大きいロールス・ロイス社の MT30 ガスタービンを2機搭載することで、それらの電力を賄えると推測されます。防衛省は、2024年度防衛予算に、イージスシステム搭載艦整備費用として、2隻分の建造費3797億円の巨額を計上し、まず、1番艦の建造を三菱重工業が担当し、2番艦は、ジャパンマリンユナイテッドが担当することになっているそうです。